正直ちょっと夢かと思った。リーンを好きな人はいっぱいいるのに私に連絡してくるなんてありえないって思ってたから。できている。私もリーンが好き。仲間としてだけじゃなく、家族としてだけでもなく、団長たちに報告する相手として、いつか家族を作りたい相手として。そこじゃない。